もうちょっと。しっかりオッケー。しっかりオッケー。ねえねえ、そうそう。それ端っこやからちゃう。いくね。せーので。わお。いいね。割れた。いいね。こっちまで煙が来てるわ。燃えるな。いや、市場の火力すごいよ。
うん。ちゃんとやったら美味しいと思う。ワニワニセット。熱っ、見て。なんでそんな白いの？ああ、クッキンペーパー。待って待って待って。熱っ。危ない。わからない。せーの。これは美味しそうに焼けてるわ。熱い。でも熱い。めっちゃ熱い。めっちゃ美味しいよ。だってこう下下下下。どう？美味しい。写真撮る。の周りすすだらけやで。口にもいっぱいついてるし。